県内は今日も各地で真夏日となりました。来週の後半からは晴れが続き、気温が上昇する見込みで、熱中症に注意が必要です。今日の県内は各地で気温が上がり、伊万里で33.4度、佐賀で33.3度など真夏日となりました。気象台によりますと、火曜日にかけても曇りで雨の降るところがある見込みです。その後は晴れが続き、気温も上昇する予想で、熱中症に注意が必要です。一方、今後台風の影響も考えられ、平年の19日よりも遅れている梅雨明けについてはまだ見通しは立っていないようです。